内の空手道場が今日矢巾町で滝壺に浸かりながら形を披露する滝行を行いました。矢巾町煙山の武蔵掛の滝で寒稽古を行ったのは、県内6カ所に道場を構える極真会館の岩手道場です。今日は小学生から46歳までの男女20人が滝壺に入り、掛け声とともに形を披露しました。参加者は1年の健康と技術の向上を願い、一心不乱に稽古に励んでいました。